はい、そんなバーカの相手になっちゃったのはラウツ会のミスターオクレスさん。すごいやってますね。お手並みを拝見いたしましょう。あー、いや、来るはず。偽の子が来るはず。ガッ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 。あー、抜けられた。拝見させていただきました。結構なお手並みでありがとうございます。何が結構なお手並みだよ。まあルパンはともかく、お手並み拝見5の決勝大会はご覧のように超盛り上がり。中でも一番の盛り上がりはやはり決勝のフード対小江戸戦。とりゃー出てきて、結局第4ラウンドで勢いに乗ったフードがそのまま優勝を決め、天竜の特別称号を獲得した。いやいやいや、もうちびっ子でしょ、11歳でしょ、もう3倍下だからさ、だいぶ絶対勝つと思うよ。いやいや余裕だと思うよ。強そうだけどね。やはりまあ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 、何がまあまあだよ。結局2ラウンド目も終始ちび太郎くんに圧倒されるルパン小島。緊張してるでしょ。緊張してるでしょ。緊張してない。緊張した方がいい、もうちょっと。よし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 、こっからこっから。はい、お疲れさん。そんなわけでですね、これから僕もですね、もっともっと熱いパトスを受けてですね、バーチャファイター5強くなっていきたいと思います。応援の方よろしくお願いします。じゃあ早速ね、バーチャファイター2で行ってみましょう。ドン、ワミダシジャイアンツに。もう100回目、はい、最速でね、でガードして経験値アイス、200。これもう、あ、もうあれじゃないですか。これ大体最後ゼロです。ゼロですね、はい、エクセレント。なんだこれはと。なんだこれはですね、簡単なゲームだなみたいな。はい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 、2ラウンド目はい、下段。これはもうアータのしゃがみ出し読んでの置いとけですね。ですよね。下段蹴り置きを、まあ、アメやピープラケで潰して、はい、暴れつつ屈伸で投げかわして、最後はじゃあ、もうだってメーターあんだけしかないから別にいいんじゃないですか。オーバーキルです。あ、なるほどね。もうあそこ大事。なるほどなるほどなるほど。インパクト重視。なるほど、観客にアピールをしてるんですよね。そうです、はい、盛り上がり重視だね。盛り上がり重視ね。ダックルで、まあ、中間くらいアドバンテージ取ってビビらせて、なるほど、またタッチバンド取って経験値アピールですね。はい、はい、ここです。はい、もう最後はただのジャイアンツイン。なるほど。経験何もねえだろみたいな。もうジャイスイで、ジャイスイだけでいいわ。なるほどね。おそらくなしで、はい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 。これはすごいですね。ワンピー側新世代代表となりますサラマウンブルオ、そして元祖鉄人ブンブンまで、いよいよ両名のウルフ対決第1ラウンドが始まります。開幕はダメージを与えていく。コンボを決めていった。ガードは硬い。そして投げが決まっていく。いや、ワンピー側のプレイヤーですが、最近三国志対戦ばっかりやってる割には随分いい動きをしますね。なるほど。さあ、ドッキリから投げを決めていきます。ロー、そしてしゃがみ合いです。まずセットカウントは1対0先制していきました。タラマウルオ、ここはやはり三国志ばっかりやってる腹いせでしょうかね。第2ラウンドが始まります。ガードが硬い。ブンブンまでであります。後ろに下がる。投げやすかった。ボディブロー崩していく。壁に追い込んで、ここで決まった。ジャイアントスイング。ここはしっかりと組みを取る。
タックルが当たります。一本取り返したブンブンマル。さあここまでの展開どうでしょうか。いやワピガーのサラマンですが、やはりあの秋葉原で見せたあの強さ、もう全く衰えてない感じがしますね。ロッカラ受け取りの攻防、ワンパンから投げを使った。いざもう一度シャボン、そして崩していく。投げが入った、決まった。さあいよいよラウンド4に入ります。ポイントは2対1、サラマンが優勢のままラウンド4に入った。ソバットからバーッと、ここでジャイアントスイング。俺のその代名詞を奪うなと、ブンブン丸がジャイアントスイングを畳み込んでいくが、サラマンがその2発目のチャンスを抜けてくる。さあお互いに投げに行きたい、ちょっと狙いすぎの感覚に、バーッ、ブンブン丸がやり返す。これで並びましたね。さあこれでポイントは2対2となります。ラウンド5レディゴー。さあまずはグリスリー、そばっと回り込んでいる。アッパーゲラ回り込んでいる。このサラマンのウルフの動きの速さになります。さあ前に出ていく、きたー、ブンブン丸が最速を持っていく。ダメージゾーンではわずかにブンブン丸優勢。さあブンブンに押していく。このまま行くのか、ゲラサラマン一緒に行くが、なんと最後サラマンがペリグリーで大逆転。見事勝利はサラマン。 I'm number one.